バスがノーショックな俺たち窮地には構える詰まった肝がボーケー仕事をこなすのがじゃねえだろ調べろもしもし誰どれじゃねえけはあ野添と山本もどうなってんだよで兄貴はああ俺もしばらく味覚する Thank you.
やっぱり食事時狙ってきてるでしょ。素直に認めなよ。まあ座れ。質問は俺がする。おかしな真似をしたら撃つ。兄貴がいるんだろ、ファブルってあだ名の。誰それ、ファブ？そういうのいらねえって。まず妹のお前肝座りすぎ。それからここはマグロカンパニーの社宅だってこと。そしてお前の兄貴からする匂いだとしたら見当違いね。というと？ずいぶん舐められたもんね。一人で来るなんて。例えばテーブルの銃いいの？そこで両腕を下げてるけどいいの？それでいいね。そういうのこの銃取れるなら取ってみる。私が言ってる意味分かってる？ハンデをあげてるの。言ったでしょ、見当違いだって。銃の扱いには慣れてるな。だが人を殺したことはない。あらそう、当たってるといいわね。その水殺し屋から特有の匂いがするもんだ。だいたいなんで来たわけ？お前の兄貴の伝説を確かめるためだ。どんな相手も6秒で倒すっていう。じゃあ私が教えてあげる。煮詰まるぞ。大丈夫、私は5秒よ。死んでほしくなかった。今までは逆やったから。帰っていいぞ。
どうして俺を返す？俺なんて何の脅威にもならないからか。麻婆食うか。なんか怒ってたな。そりゃプライドズタズタでしょ。でも本当に返していいの？大丈夫だ、あっちもプロだ。匂いでわかる。また匂いかよ。ムカつく。私にも銃を貸して。佐藤、危ないから。弾は後で渡す。手になじませておけ。ちょっと待って。パスタどうする？塩控えめで麻婆しょっぱかった。知るかよ。はい。いやあ佐藤君、この間はどうも。ウツボ、覚えててくれて光栄だよ。川平光一、本名までさらに光栄だ。じゃあこっちも呼び方を変えよう。バブル、話したいことがある。出てこないか？何の話や。ひな子だよ。罪悪感があるから彼女に近づいたんだろ。図星みたいだ。伝説の殺し屋にもそういう感情があるとはな。ひな子の今後について話そう。1時間後に事務所に来てくれ。分かった。ちょっと出てくる。あ、どこに？ウツボの事務所や。絶対罠だよ。ああ、けど行く。責任や。普通ってのはそういうもんよ。誰も殺せないんだよ。分かってる。ちょっと待って、私も一緒に行く。罠だって分かっててお兄ちゃん一人行かせられないでしょ。足手まといに。ならんわ。多分監視カメラはウツボが潰してるな。油断しないでよ。 100% 罠なんだから。ファブルが8階に来た。
おっさか？いいぞ、そのまま行け。大丈夫？もしもし。やったか。ねえお兄ちゃん、大丈夫？ああ、問題ない。マジかよ。何が問題ないよ。爆弾仕掛けられてんじゃない。手榴弾のトラップやった。じゃあ分かってて爆発させたの？俺以外の誰かやと大怪我するから危ないやろ。アブレは6階に逃げた。ビアンに切り替える。了解、指示を待つ。エハン、そのまま近づけ。エハン、了解。部屋の中に入った。追い詰めろ。エハン、行動開始する。東が出た。10、指示を待つ。6階、市場に到着、待機する。相手はファブルだ。焦らずじっくり行け。油断するな。通過中、通路に出るぞ。来た、エハン、そのまま仕留めろ。エハン、了解。予定通り行動する。くそ、やられてる。住民に紛れて6階の階段から降りてるぞ。上下から追い詰めろ。エハン、了解。ミハン、行くぞ。ひるむな、ファブルの銃は実弾じゃない。勝ちたいからな。どんな手でも使わせてもらうよ。3108号室に耳の聞こえない女の子が住んでるんだが、その子にお前宛てのプレゼントを渡してやる。大変なことになる前に早く行ってあげた方がいいぞ。よこ、ベランダ側のスナイパーを頼む。分かった。繰り返す、ファブルの銃が実弾じゃない。
ビビらず行け。いたぞ。3階の足場西側だ。そのまま仕留めろ。ディハンディさん、そのまま近づけ。4階に上がったぞ。あんたの予想通りだ。 C 案でケリをつける。はい、緊急事態だ。子供が部屋から移動した。マジかよ最高だな。子供は俺の予想を簡単に超えてくる。どうする。もちろん作戦続行だ。
兄ちゃん大変、橋場の端っこに女の子がいる。ダメだ、ストップ、お兄ちゃん止めて。陽子、鈴木を追ってくれ。シルバーのミニクーパーだ。了解。お兄ちゃんは？なんとかする。下するな。投げたのはただの石だ。経験の足りないお前はつい手榴弾だと思い込む。人を殺したことのないお前にはない強さを俺は持ってる。佐藤は追ってくるのか。さあどうでしょうね。あの人誰？佐藤と同じ殺し屋組織の人間だ。あ、ちょうどいい、日向子、予行練習だ。あの女撃ってみろ。殺すのに抵抗があるなら足でも手でもどこでもいい。おい、やめろよ。あいつは佐藤の仲間だぞ。ひなこ、
やめろって。どうした日野子、うん、びっくりしたよ。うちの親殺したのはお前だ。お前、うちの親が首切られたって言ったよね。警察はそのこと隠してたのにお前は知ってた。首を切られたって知ってたよね。お前がやったからだろ。そっか。そこミスっちまったか。そうだよ。お前の両親は俺が殺した。どうして。売春組織のことを警察に喋られるとまずいからさ。親殺してお前をビビらせようと思ったんだよ。俺としたことが。なあ日向子、お前とのセックスは楽しかったぞ。言うな。私は鳥肌が立つ。あと2発だぞ。ちゃんと寝れよ。くそ。こんなんでええんですか兄さん。もう無理だ。何企んでる。俺は撃てよ。何やってる。ほら早く。チャンスだぞ。俺は動かない。ああ体はダメだ。殺したいなら頭狙え。ふれふれ。くそくそ。そうだ日野子、お前の両親が死ぬ時の話をしてやろう。おい、パブルが来るぞ。あいつらさ、ヒーヒー泣きながら俺に頼むんだ。自分の命はいいから、ひな子だけは助けてやってくれって。こっせーよな。安いドラマが。残念だったな。家出したお前が帰ってくるのを楽しみに待ってたお家がさ、あいつらのくっせー血にめじゅめじゅだよ。
こには地雷が。いいか、日奈子、動いちゃダメだ。足を離したら吹っ飛ぶぞ。驚いたな。こんなこと、こんなこと、あってたまるか。そう、俺の計画ぶち壊しやがって。なんで立つんだよ。お前立つなよ。お前立つから佐藤に踏ませる地雷が台無しじゃねえか。止めて、撃ったら倒れるよ。ひなこ、撃つな。もういいよ、早く吹っ飛んでくれ。ほら、早く吹っ飛べよ。もともとそんな足なかったと思うんだろ。おい、お前なんかどうだっていいんだよ。撃つな。うるさい、撃って支えなさいよ。撃ってる価値ねえだろ。路線に乗るかい。佐藤が来るんだろ。早く吹っ飛べよ。やめろ、やめろ。もうこれは作戦前だ。中心しよう。なあ、リーしたせいでお前の両親死んだんだよ、バカ野郎。お前なんか殺してやる。やめろって。ほら、星が綺麗だぞ。お空のパパとママが待ってんぞ。ちとクソにまぶれて死んでて。まぶれが来て、あいつらのとこ行ってよ。うんの、ゲッツやろ。今度はこける前に支えたぞ。佐藤。ファブル。足はそのまま。車椅子に捕まって。問題ない。鈴木、ひな子ちゃんを助けよう。どうして俺が。お前はとっくに分かってるはずや。もう少し前、ゆっくり下ろそう。ゆっくり、ゆっくり、もう少し。あと1センチだ。ストップ。そんなんでうまくいくわけねえだろ。2人とも吹っ飛ぶぞ。うるさい、黙れ。殺し屋二人がバカみたいに助けようとしてんのよ。やっぱり無理だよ。私の足はいいから、もう離れて。前にも言うたやろ、ひな子ちゃんは歩けるようになる。半年もすればその足で散歩してる。ひな子ちゃんが限界や。行くぞ。ああ、鈴木、一発勝負や。321で行く。佐藤、頼む。任せろ、俺は早い。行くぞ。
はじめまして、ウツボと申します。歩けるようになる。佐藤のスピードがなきゃ足吹っ飛んでたな。ひな子、ファブルって毒はお前には薬になったってわけだ。大丈夫よ。自分が撃たれるように仕向けた。